よ、どういうつもり？何がですか？何がですか？じゃないわよ、どうしてあんな挑戦受けたの？好ましいことではありませんか。転入早々ライバルが現れるなんて。お嬢様が好きな日本のアニメみたいです。私は日本の友達をたくさん作って楽しく過ごしたいの。少しぐらい波風が立った方が刺激的で楽しいですよ。とにかく森安さんとギクシャクしたらシロのせいだからね。あ、さっきからパソコンで何を見てるの？株価のチェックです。ちょうど買い時の銘柄がいくつかございますので。人の話を聞きながら株取引するなんて。株の値動きは待ってくれませんから。まあ人の気も知らないで。ああ、それにしても日本の生活ってなんだか窮屈よね。こんな狭い部屋に二人で住むなんて。門限は厳しいし、外出するときは1週間前から外出届を出さなくちゃいけないし、食事の時間もお風呂の時間も決まってる。ドイツ人は個人主義じゃない？でも日本人はルールに縛られて不自由そう。日本人はルールの中での自由を楽しんでいるのです。集団性を重んじる日本人のあり方、私は好きですね。よくわかんないけど。ドイツに帰りたくなりましたか？慣れない国に来てちょっと疲れただけ。なぜドイツから遠く離れた日本に来たのか、思い返してみるいい機会かもしれませんね。私が通っていたのはミュンヘン国立芸術院。ヨーロッパ最高峰と名高い演劇学校。毎年世界中からトップスターを目指す舞台少女たちが集まってくる。倍率200倍といわれる過酷な入学試験をパスしても、半年ごとに行われる審査に合格しなければ強制退学を言い渡される。厳しい練習、徹底的な自己管理を求められるため、卒業できる生徒はほんのわずか。おばあさまも、私のパパとママも、ミュンヘン国立芸術院の卒業生。私は予科生だった。みんながライバル、みんなが敵、醜い足の引っ張り合いなんてよくあること。些細なミスが命取りになる弱肉強食の世界。みんな生き残ることに必死だった。私だってそう。舞台の上で生き残るために、誰よりも練習して、誰よりも舞台と向き合った。でも、限界が来た。あの舞台。思い出したくもない。舞台。ミュンヘン国立芸術院の大劇場を埋め尽くした満員の観客。私は客席に向かって語りかける囚われの少女の役だった。物語の始まりを告げる大事なシーン。観客の心を掴んで離さない繊細な演技が求められた。絶対に失敗できない。今でもはっきり覚えてる。ライトに照らされた眩しい視界の向こうに、冷ややかな目で私を見る観客が見えた。飲まれる！と思った私は、視線をそらして演技を続けた。するとどこからか、蔑むような笑い声が聞こえてきた。も
もしかしてセリフを間違えた？段取りを飛ばした？何かミスした？一瞬で頭が真っ白になった。セリフが出てこない。誰か助けて、誰か。みんな私から目をそらした。誰も私を助けてくれなかった。その瞬間思い出した。ここは弱き者は滅び、強き者だけが生きられる弱肉強食の舞台。私は舞台に立ち尽くしたまま何もできなかった。重大なミスを犯したのに退学にはならなかった。多分それは私がシークフェルト家の人間だったから。パパもママもシロも誰も舞台のことを話そうとしなかった。私もみんなに心配をかけたくなくて無理して笑った。笑ってる自分を演じてないと心が折れてしまいそうだったから。そんな時だった。日本からおばあさまが来たのは。おばあさまは私を一目見て抱きしめてくれた。何も言わないで、ただ優しく。そしておばあさまは私にこう言ってくれた。頑張らないと。お嬢様、こんなところで負けてられないもんね。私頑張る。もう一度舞台に立つチャンスをくれたおばあ様のためにも。案外ライバルっていうのもいいかもしれないわね。お互いに競い合って友達になれるようなライバルなら。お嬢様、確か明日は朝からバレエレッスンだったわね。疲れを残さないように今夜は早めに休みましょう。真っ暗な道を進むには灯台が必要。ご安心ください、お嬢様。この私が必ずお守りします。もしもし、お母さん。私は元気だよ。みんなはどう？また一太と渡るが喧嘩したの？一太はもう中学生なんだから少しは我慢を覚えないと。小夏とアンズはちゃんと勉強してる？小夏はもうすぐ中学生だもんね。アンズはしっかり者だからお母さんが心配しなくて大丈夫だよ。優作は元気？元気すぎて小学校で怪我しないといいんだけど。ああ、ウイにも会いたいな。幼稚園のお遊戯会の写真、ありがとね。ウイの妖精さんが可愛すぎて、スマホの待ち受けにしちゃった。私？頑張ってるよ。毎日レッスン漬けだけど。先生にも褒められるようになったし、このまま頑張れば、エーデルになれるかもって。期待されてるんだ、私。だから心配しないで。うん、また連絡する。じゃあね。はぁ、りょーん、りょん。びっくりした。いつからそこにいたの？りょんりょんがお母さんと電話する前からかな。全然気づかなかった。ミンクは忍術をマスターしてるからね。気配を消すのも簡単なのだ。じゃあ、聞いてたの？ちょっとだけ。ちょっとって、どこから？りょんりょんが大家族ってところかな。一太くんに渡るくん、小夏ちゃんにあんずちゃん、それから優作くんとういちゃん。りょんりょんもだから、お、七人兄弟なんだね。いいなぁ。ミンクも兄弟いっぱい欲しいなぁ。そんないいもんじゃないよ。
年中うるさいし、プライバシーも全然ないし。楽しいこともあるけど、大変なことの方が多いから。それよりさっきの、りょんりょんがエーデルになれそうって話してたこと？うん、やっぱり聞こえてたよね。うちの実家、裕福じゃないから、無理言ってシークフェルトに通わせてもらってるの。だから、余計な心配かけたくなくて。お願い！さっきの話、誰にも言わないで！うん、言わないよ、絶対！ありがとう。でも、りょんりょんはエーデルになれると思うけどな。え？そんな気がする。ミンクの鑑定、よく当たるんだよ。それを言うなら、ミンクの方が可能性があるよ。ミンクはダンスを一度見ただけで振り付けを覚えちゃうし、演技にだって花がある。中等部きっての逸材だって噂されてるのに、ダンスに勝手なアレンジを加えたり、アドリブで演じたりするから先生の評価が低いだけ。勝手に体が動いちゃうんだよね。中等部にいるのは、私よりも才能のある人たちばかり。できない私は、みんなの何倍も努力するしかないの。努力だけじゃ届かないなら、どんな手を使っても。りょんりょん？ありがとうございました。はい、すみません。あ、ダメ、もう一度、パッセからピレット。全然ダメ。なんで私だけできないの。リョーカ、大丈夫？ステラちゃん、こんな時間まで一人で練習してたのね。うん、私みんなの足を引っ張ってるから、次のレッスンまでにみんなと同じくらいできるように頑張らないと。パッセからのピレット。全然ダメ。え？体に余計な力が入って軸がブレてる。それじゃあ何回練習しても時間の無駄。そんな。隣いい？うん。まず体の中心を通る一本の線をイメージして。はい、プリエからパッセ。軸を意識してターン。着地まで意識して。優雅に。指先まで美しく。ごめんなさい、もう一度お願いします。うん、何回でもやろう。涼子が納得いくまで付き合うから。パッセからのピルエット。ステラちゃん、今の。うん、綺麗なピルエットだったよ。できた。お疲れ様。あとは成功するイメージをしっかり持って笑顔で演じること。ありがとう、ステラちゃん。そう、その笑顔。ステラちゃんってほんと何でもできるんだね。教え方もうまいなんて反則だよ。そんなことないよ。私も昔はピルエットができなくてずっと悩んでたから。ステラちゃんが？うん、だから涼子の役に立てて嬉しい。どうしたの？ステラちゃんって本当はそんな話し方をするんだね。その、もう、手遅れだよね。かな。はぁ、みんなの前ではお嬢様を演じようと思ってたんだけど、やっぱりダメみたい。どうして？私、
シークフェルト家の出身だからお嬢様らしくちゃんとしなきゃと思ってお嬢様のステラちゃんも素敵だけど、私は今のステラちゃんの方が好きかな。本当？うん、今の方がみんなも話しやすいと思うよ。リョウコがそう言うなら。ステラちゃん、私に何かしてほしいことない？え？ピルエットを教えてもらったお礼がしたいの。それなら。アンゲネン、天気は快晴、今日は絶好のお出かけ日和ね。あのステラちゃん、どうしたの？浮かない顔して。ちゃんと学校には外出届を出したんだよね。大丈夫、心配しないで。外出許可はシロがちゃんと取ってきてくれるわ。日本観光がしたくてずーっと我慢してたんだから、今日は一日付き合ってもらうわよ、リョウコ。うん。ステラちゃん、私に何かしてほしいことない？え？ピルエットを教えてもらったお礼がしたいの。それなら、観光がしたいわ。観光？ええ、私、日本観光がしたいの。ピルエットを教えてもらったお礼だもん。ステラちゃんたちをしっかり案内できるように頑張らなきゃ。お待たせしました。どうだった？外出許可は取れた？はい、問題ありません。やった、これで思いっきり観光できるわね。小鳩さん、本日はお嬢様のわがままにお付き合いいただきましてありがとうございます。シークフェルト家を代表して感謝いたします。いえ、私の方こそよろしくお願いします。リョウコ、私たちに日本のことたくさん教えてね。うん、頑張る。はあ、ここが日本のハイリーちゃん神社なのね。すっごく神秘的。素晴らしい。写真や映像で見るのとは大違いです。悠久の歴史を感じます。あれは何？ドラゴンの口から水が出てるわ。あれは手水や、参拝する前に手を洗う場所だよ。へえ、神社にはそんなルールがあるのね。どうしてドラゴンの彫刻なの？え、それは、日本では古から龍が水を司る神だと崇められてきました。水は生命の源、汚れや邪気を払う神聖なもの。それゆえ龍から出る聖なる水で身を清めてから神様と向き合うのが参拝の作法となったのです。なるほど、そういう意味があったのね。大神さん詳しいんだね。昔から日本文化に興味がありましたので。さすがはシロね、神社についても詳しいなんて。では参拝の前に手を洗って心身の汚れを落としましょう。はい、よーし、参拝終了っと。なんだか心が洗われた気がします。間違えて50円入れちゃった。ねえねえ、二人はどんなお願い事したの？何何？どんなこと？それは…お嬢様はどんなお願い事をされたのですか？まずは、日本で楽しく過ごせますようにってこと。それから、シークフェルトで友達がたくさんできますようにってことでしょ？シロが私に優しくなりますようにってことも祈ったわ。もちろん、演技の上達もお願いしたし、新作のゲームソフトが欲しいってこともお願いしたわね。そんなにいっぱい？別に制限なんてないんだから、たくさんお願い事しなきゃ損でしょ？それはそうだけど。お嬢様、願い事を人に話したら
叶わないという噂もありますよ。え？だってシロが騙したわね。3番目と5番目の願い事は叶わないでしょうね。待ってよ、その2つが一番。ちょっとシロじゃあシロのお願い事は何？言うはずないじゃないですか。卑怯者！わあ、広い！これが日本のショッピングモールなのね。学校から近いし、お店もたくさんあるから便利なんだよ。いい機会ですので、日用品を買い揃えることにしましょう。シロー。何ですか？ちょっとだけ、いい？買うのは日用品だけですよ。わかってるって。見るだけ、見るだけだから。あまり遠くに行って、迷子にならないようにしてください。やった！旅行行こう！私は買い物を済ませてきます。その間、お嬢様をよろしくお願いいたします。うん、行こう。まずはあのゲームショップから。見るだけ、見るだけよ、ステラ。ゲーム買ったってプレイする時間なんてないんだから。何見てるの？場外乱闘アタックシスターズの最新作。ドイツじゃまだ発売されてないの。それ、面白いの？全世界のゲーマーが夢中になってるシリーズの最新作なのよ。面白いに決まってるじゃない。そうなんだ。ステラちゃんってゲームが好きなんだね。大好き。日本のゲームはまさにアートよ。日本にも愛用のゲーム機を持ってきたんだけど、シロが。お嬢様は日本に何しに来たのですか？ゲームなんてしている暇はございません。って、全然プレイさせてくれないの。お小遣いはシロが管理してるし。6800円、私が代わりに買ってあげられたらいいんだけど。え？でもそんな大金持ってないよ。そうよね。ごめん、期待させちゃって。ううん、我慢するからいいの。でも、欲しい。お嬢様、わがままを言って小畑さんを困らせないでください。シロ、一生のお願い、使っていい？お嬢様はこれまでに、計531回、一生のお願いを使っていますが。アタックシスターズを買って！お願い！買いません。観光の記念に！なりません。シロの言うこと何でも聞くわ！そのセリフは聞き飽きました。買ってくれるまでここを離れないから！どうぞご勝手に。放っておいていきましょう、小鳩さん。待って、シロ！部屋の片付けは自分でするから、掃除も時々手伝うから、一生のお願い！あの二人、お母さんと子供みたい。シロのケチ。なんとおっしゃられようと、買わないものは買いません。良子、シロに何か言ってやって。私一生のお願いを使ったんだよ。ステラちゃんの気持ちもわかるけど、これからお稽古も忙しくなるし、我慢しないとね。良子まで。ところで、大神さんはどこか行きたい場所はないの？行きたい場所ですか。せっかくなんだから、大神さんの行きたい場所行ってみようよ。かわいいメイドさんがいっぱい。大神さん、ここは日本のメイドが集まる喫茶店があると聞いていたので、
ぜひ調査してみたいと思いまして。大神さんが考えてるメイドとはちょっと違うと思うけど。見て、あのメイドさん、オムライスに魔法かけてるわ。魔法を唱えながらオムライスにケチャップで絵を描いていますね。料理に一手間をかけることで主に忠誠を示すとは。これがメイドなの？日本のメイド、恐るべしですね。すみません、お店間違えました。二人ともちょっと来て。え、どうしたの涼子？いいから来て。いきなりメイドカフェってすごい世界だったわね。あれが日本のメイド。あれはなんていうのかな、特殊なメイドさんで、多分大神さんが考えてるメイドさんとは違うと思う。なるほど、道理で。知らない世界に触れるのって楽しいわね。さて、次に行きましょう。切り替え早っ。どこに行こうかな。でしたら洋服店に行ってみませんか。お嬢様の服をいくつか買い揃えたいので。いいわね、そうしましょう。このブランド、私がドイツでよく着てたものだわ。日本にも支店があったのね。うー、高そうなお店だけど大丈夫？こちらのお店はシークフェルト家御用達ですので、お気になさらず。御用達？ワンピースもフレアスカートもブラウスも可愛いじゃない。このトップス、涼子に似合うと思うわ。そうかな。決めたわ。この棚にある服全部買いましょう。え？承知しました。カード支払いでお願いします。どうしたの涼子？うちの家族の食費4ヶ月分！涼子、大丈夫？白目を向いて意識を失っていますね。すぐに応急処置を。涼子、しっかりして！涼子！やっぱりステラちゃんは違う世界の人なんだ。そうだよね、私なんかとは。気がつきましたか？大神さん？あ、ごめんなさい私！今、お嬢様が温かい飲み物を買いに行っています。気分が落ち着くまでゆっくりしていてください。ありがとう。日頃の疲れが溜まっていたのでしょうか？洋服の金額が高くて気絶したなんて言えない。不思議なものです。小鳩さんと出会ってからお嬢様は変わられました。え？あんなに楽しそうなお嬢様を見たのは久しぶりです。これからもお嬢様の良き友人として仲良くしてあげてください。でも私なんかでいいのかな。私ステラちゃんと釣り合ってない気がするし。 いえ、今のお嬢様には小鳩さんが必要なのです。あ、涼子大丈夫？ごめんね、心配かけて。ううん、温かい飲み物買ってきたから一緒に飲みましょう。
お嬢様、これは何ですか？おしるこよ。一度飲んでみたかったの。おしるこ、ありがとう。さーて、涼子も元気になったところで乾杯しましょう。乾杯？ドイツだと嬉しいこととか楽しいことがあったときはみんなで乾杯するの。でしたらドイツ語で乾杯するのはいかがでしょう。いいわね、涼子、プローストって言ってみて。プロースト？ドイツ語で乾杯っていう意味の言葉よ。プロースト。完璧。二人とも今日は一日ありがとう。これから始まる私たちの楽しい日々を祝して。プロースト。